ます。こんちこんばんポテトです。今日もデータぶつけていきたいなと思います。よろしくお願いいたします。じゃあですね、エアリアルフォートの効果っていかほど。はい、ということで、まずはですね、インフルエンザでぶっ倒れてもらいました。本当にご迷惑をおかけしました。熱39度7分までいったかな。本当に地獄みたいな1週間でしたけども、まだね、席だけ残ってるんで、ちょっと声めちゃめちゃ腫れるわけではないんですが、少しずつね、回復していきたいなと思います。温かいメッセージとかね、いただいて本当にありがとうございました。ここから頑張っていきたいなと思います。ということで、やっていきたいなと思うんですけども、なんかしれっと新しいの来ましたよね。いや、マジで、なんなのかと思って、最初、こんな宣伝しないことある？そんなことあるって感じなんですけど、最初ね、なんもないのかと思ったよね、最初。で、そのエアリアルフォートなんですけど、効果あんのかって話をね、今回はやっていきたいなと、しっかりやってきましたので、見ててください。はい、検証方法ですね。検証方法は、コーナーキックをやっていきます。攻撃指示はね、ゴールラインエリア、ディフェンスでマンマークしてる状態ですね。で、選手指示はね、ファンダイクをデフォーストにマークしている状態ですね。で、オフェンスがディフェンシブにすることで 100% ね、なんかややこしいと思うんですけど、これで説明すると、100% とりあえず、ファンダイクとデフォーストが競り合えるような設定してきましたよって方だけ覚えておいてください。その上で今回はガチスカ育成で意味があるのか、これをね、ちゃんと見ておく必要があるかなというところでやってきましたよというところで、育成こんな感じにしておきました。ファンダイクのもうできるだけ、空中戦とかに僕もこれはX で発表した育成ではあるんですけども、結構ね、エアリアルの方に振っている状態になっております。で、これをね、ベフォースト、で、僕ベフォーストもかなり高いんですけど、これをね、100本ずつ、もうベフォーストはだから200本ヘディングしたってことだね。200本競り合いしたってことだね。で、これでどうなっていくのか見ていきたいなと思います。ということで、早速行きましょう。まずはですね、エアリアルフォートがないファンダイクですね。ディフェンスがまず先に勝ったと、触ったところかな、を見ていきたいなと思います。割とね、こう見るとしっかりクリアもできてるはできてるよね。クリアできてなくても先に触れたりみたいなことはあったかなとは思いますが、しっかりできたかな。で、ここは引き分けですね。どっちが触ったかなっていうのはちょっと何とも言えないというか、で、イーブンな感じになったやつですかね。はい、最後、オフェンスが勝った時ですね。結構、ベフォースと身長も高いし、今回は能力的にはほぼイーブン、もしくはちょっとベフォースが上なのかなって感じなんで、勝っちゃうのは当然っちゃ当然なのかもしれないんですけど、結構ね、シュマイケルがね、かなり止めてたなって感じ。シュマイケルはね、本当にガチスカ級のシュマイケルをそのまま使ってますね。これシュマイケルじゃなかったらもうちょっと入ってたかもしれないな。もうちょっと入ってんかな。そんな感じはしましたね。はい、ということで見ていただきました。割と勝ててるかなって感じはします。ただ、負けるときはしっかり負けてるっていうかね。しょうがないかなって感じ。もう本当にシュマイケルがかなり止めてたんじゃないかなっていう印象はありますね。で、現状の結果見ておきましょう。こうなりました。はい。こんな感じで、もうちょっと細かく見るとこんな感じ。はい。ちょっとディフェンス引き分け、オフェンスのところもね、ちょっと、細かく細分化しておきました。これぐらい見ておけば結構分かりやすくないですかね。で、このセーブとかゴールの部分、これに関してはもう枠内シュートと完全に相手に打たれたっていう状態になっていきますので、そういった意味で見ていただければなと思います。では、ここにエアリアルフォートがついたらどうなるか見ていきましょう。ここでどうなるかっていう感じではありますが、まずはディフェンスが先に勝つところですね。しっかりディフェン、クリアはできてるのかなっていう感じはしますね。はい、今度引き分けの部分です。ここもさっきとそんな変わんないかな。はい、最後、オフェンスが勝つところですね。ここもさっきと似てる部分はあるんですけど、どうなんでしょう。なんか、さっきはね、シュマイケルがかなり目立ってたイメージはあるんですけど、
今回はね、そこまででもないんですよね。はい、ということで見ていただきました。ディフェンスの勝ちはね、あんま、やっぱり変わんない。クリアの部分変わんないかなって感じはするんですけど、やっぱ姉妹というかそんな目立ってなかった。まあ、それはいいことではあると思うんですけど、そんな感じがしましたよね。ということで、結果見ていきましょう。こうなりました。はい、ちょっと分かりにくいかもしれないですけど、一応並べておいたんですけど、これね、結構明らかに差が出たんですよ。ちょっと一つ一つ紐解いていきましょうか。まずはですね、しっかりと、オフェンスの部分が 10% 減。ディフェンスがまあ 7% 増みたいな感じになりましたよね。細かく見ていくと、枠外に関して、ここはですね、変わんなかったんですよ。で、なんだけど、セーブの部分でね、だから要は枠内シュートですね、これが10本ぐらい差が出ていたという形になっていきました。で、ディフェンスがクリアしたところ、ここもね、変わってないんですよね。なんですけど、このディフェンスが触った部分、ギリギリのところでね、触るみたいなところは増えてたという形になりました。こうやって見ると結構変わってるかもね。結構おもろいよね。結構こう、なんか細かく分けすぎたかなと思ったんですけど、割とありだったかな。これはこれで正解だったかもしれないなと思ってます。で、ちょっとね、改めて考察していきたいんですけど、まず ARAR4 と、これね、能力上昇しますって説明書いてあるんですよ。で、バレットヘッドは鋭いシュートを打つことができますって言っていて、で、エアバトルとかも有利になりますみたいな説明なんですよ。で、特殊スキルで能力上昇をはっきりしたのっていうと、モメンタムドリブルなんですけど、モメンタムドリブルは能力が上昇しますってはっきり言ってるんですよね。で、ということは、これ実はフォートレスとかも同じ能力が上昇しますって言ってるんだけど、こういう系ってやっぱり能力上昇系スキル。なので99がまあ上限、まあブースターは別ですよ。99が上限なのかなっていうのが言えると。いうことですよね。で、逆にこのバレットヘッドとかエアバトルは空中戦数値上昇、まあ、計算式に関与していくって感じなので、数値は関係なくてっていう形になっていくという形が言えるんじゃないかなと思いました。で、そう考えていくと、今回のファンダイクって、フィジカルとジャンプ、ここはね、ブースター含めて101になっていたんじゃないかな。で、他の部分もプラスされてる可能性はかなり高いんじゃないかなと思うと、今回のブースターがエアリアルブロックって言うんだけど、これが結構怪しい。で、そうすると仮説なんですけど、フィジカル、ジャンプ、ディフェンス、ヘディング、この4つがプラス3から6上がってるって言ってもいいんじゃないかなと思いました。で、これ読み方によっては地上戦でもこの数値が上がっているかのようにも読めなくはないんですけど、これね、モメンタムドリブルの時もね、同じような検証やってるんですけど、まあこれは多分ね、自陣のペナ内の空中戦っていうのが、まあ条件になるのが、まあ濃厚というか、そう思っといた方がいいんじゃないかなと思います。はい。なので、まあ、地上戦ではそんな関係ないかなとは思いますかね。で、最後、一応ね、比べておきます。こんな感じで、上がね、エアリアルフォートついてる方なんですけど、まあ、同じような場面なんですけど、まあ、こんな感じで、さっき言ったみたいに能力で明らかに差がついてるって考えたら、まあ、このいう違いが出ても、まあ、おかしくはないよね。同じようなシチュエーションで、まあ、確かに、そりゃ負ける可能性はあるわなっていうね、そんな感じはしてきましたね。なので本当にこの特殊な能力が働いて勝つとかではないかもしれないと言っていいんじゃないかなと思います。はい、ということで分かってきたので今日は結論です。エアリアルフォートはシンプルに能力上昇系だとすると今後かなり期待できるとします。今後なのかいっていう感じはするんだけど、まあでも仮説に関しては少なくとも合ってる気はしてますね。で、まあ、モメンタムとかフォートレスとかもだいたいプラス5とか6とか上がってたとすると、今回のエアリアルフォートも、まあだいたい5から6とか、上がっているって思ってもおかしくはないんじゃないかなと、個人的には思ってますかね。で、そう考えると空中戦にそもそもね、まあ振らないというか、まあ、93とか95とかぐらいに抑えておいて、その分スピードとか瞬発に振るみたいなのもまあありかもしれないけどね、今後期待って言ったのはそういうところではなくて、まあ、サイドバックとか中盤でこう空中戦の能力上がりきらない選手にこれがついてくると結構期待はできるんじゃないかなっていうのはちょっと思ってたりはしますかね。まあなんかその方が割とね生きてくるというかね、サイドバックとかでも結局コーナーキックで競り合ったりする瞬間ってやっぱあるからね、そういう風なところの方が入ってくんじゃないかなと思います。で、まあとりあえず今回のものに関してはなんだけど、まあ93から5ぐらいに抑えておいてってやると、まあ一応スキルのね最大限スキルは最大限活かせるかもしれないかなとは言える。
そうだね、バレットヘッドの対抗策みたいな形にはなるかもだけど、ちょっと難しいスキルだとは思うね。いずれにしても。ちょっとしばらく僕も使ってみて、今後またね、なんかあれば動画にしたいなと思います。はい、ということで、この辺が良かったら、参考になったら面白かったなと思った方ですね、高評価、チャンネル登録していただけると嬉しいです。最後、雑談をして終わりたいなと思います。はい、ということでね、いやー、ちょっと本当にね、久しぶりに喋りましたけども、いや、1週間大変だった。本当に、皆さんもありがとうございました。ご迷惑をおかけしました。でもね、こんな感じで、ちゃんとね、検証はね、やっと、ちょっとずつね、復活はしていきたいなと思いますので、よろしくお願いいたします。ちょっとLLL フォートもね、どうだろうね。あえて能力上げない状態でね、検証しても面白いかもしんないし、っていう感じかな。いずれにしても、やっぱ低身長に LLL フォートがついたところで、そんなに意味あんのかなみたいなね。感じはちょっとしちゃうかな。能力上げるだけなんで、結局、ディフェンス側の空中戦って割と有利な風に作られてるとはいえ、ちょっとね、難しいかなと思いました。要は、カンナバーロとコレルで検証しましたけど、カンナバーロでもヤンコレルに勝てるような、スーパーなスキルってことではないってことはね、覚えておくと良いかなと思います。ということでまたね、これに関してはまたね、いろいろあったら検証したいなと思うので、皆さんも何かあったらコメントで教えていただければなと思います。はい、ということでいかがだったでしょうか。皆さんこの結果どう思いますでしょうか。皆さんのご意見、ご感想、クレモトとあればですね、コメントで教えていただければなと思います。年内ではないですね、もう3万人を目指しておりますので、この動画良かったら参考になって面白かったなと思った方ですね、高評価、チャンネル登録していただけると嬉しいです。ということで今回ね、エアリアルフォートについてやってきました。いろいろね、ちょっと今後必要かもね、いろいろ必要かなと思いますが、またやっていきたいなと思いますので、よろしくお願いいたします。ということで今日の動画はこれで終わりたいと思います。また次回の動画でお会いしましょう。